まだ。はい。入らんくなっちゃって。ラストチッチだよ、ラストチッチだよ。はい。来る？よっ。ラストチッチ、どうなんだよ。あれ素直やろう。うん、あんたの時だけやろ。いや、素直やって、素直やと思うよ、この人。はい、終わり。じゃあ、ナチュラルに嫌なことしてみよう。他のスタッフ。そうやな、あんまり深く考えてない、そんなの。そうやな、男の子やな。また男を、シンプルよっていう意味で、うん、ちょっと見とこ。ちょっと小部屋に入ってるだけやんか。おっちゃんが相手したのかいな。何やその顔。ええんか。やってもけんの。はどうした？どうした？いきなりご飯じゃなくていきなりチュッチュなんやな。誰？見た今。ちょっと引いたわ。すごい。寂しかったもんね。よし。別にさ、ご飯食べてからさ、チュッチュでええやん。トカギは？え、ご飯じゃん。なんて言ったの？いろんな緊張の要素があるから、コロナとかも苦手。ああ、そうだ。いいな、抑圧される存在は必要や。あれ、毛だいぶ変わったな。スタート。さあ、それではね、今度は娘のあまねちゃんが頑張ります。まだ2歳、あまねちゃん。体重が今、なんでなん。ちっちゃい子やろ。そして飛ばれへん。はい、このガチに来るな。はい、お姉ちゃんかっこいいダンスを披露してくれました。ではないよ、なんであんなんだ、なんであんなんだ。お、元気元気玉やな、ほんまに元気玉が飛んできたみたい。全然ほら、あそこでつまずいたりせえへん。誰かさん逆にちっちゃいからな。いや、はい、違うと思う。ひなたがちょっとおかしい。固定です。な、固定だよ、やりにくいとこで。なんか普通に飛びすぎて、特に別にすぐ飛べたもん、この人。なんか躊躇とかない。あ、なんか最初でもこうなんかファーンって、ああ、アクションみたいに撮ってたけど、それでもなんか大丈夫、崩れんかったな。そんなことよりお母さんの方が怖いんやろな。そうやな。これに比べたらあれやと思う。うん、仕事しんどくてもあのクラブの時代に比べたら。そうそうそう、あったあった。うん、いやー、しんどかった。